頼む。オッケー。でかっ。これが4番なんすよ、皆さん。お前の爆発見せろ。そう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 、これ4番なんですよ、皆さん。これがあっぱれ開けちゃう。さすが超えるんじゃない、普通に。よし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 、オッケー。4番打ちすぎだよお前、甲子園で化けすぎだって、高木くんすごいな。オッケー。しかも打つ4番、やったー。4番なんだよ、これがやっぱ高木くん。本当にすごいわ、あなた。